よ、テキトです。さあ、今回はですね、もし、アメイジングデジタルサーカスのキャラが、現実にいたら、という動画を見ていきます。というわけで、このエクスペリエンス360というチャンネルが投稿しているこのサムネイル見て、ポムニとかジャックスがこう現実世界、現実のなんか誰かの部屋みたいな家に現れるみたいな動画を投稿してるわけですよ。なんで今回ね、このポムニーが、いや本当はね、ちょっとテキトの家に来てほしいなと思うけど、まあそれは叶わなそうなんで、まあ、こちらの動画でね、もしポムニーが現実世界にやってきたらどうなってしまうのか見ていこうと思います。というわけで、この動画始める前に、ポムニーやジャックスが現実世界に来たらどうなっちゃうのと思う方はグッドボタンで教えてください。てかさ、このチャンネル見てバナナ猫とか、あとこのなんだっけ、なんかスマーフキャットとか、結構いろんな話題のキャラが現実世界に来たらみたいな、結構動画を上げてるね。じゃあ今回はね、まあアメージングデジタルサーカス、なんか結構ね動画が上がってる。ほら見て、ポムニーが檻捕まってる動画とかあるから、まあ後で見ていきましょう。テキトチャンネル。一つ目は、アメイジングデジタルサーカスのキャラがあなたの家にやってきたらっていう動画だね。見ていきましょう。ポチッ。さあどうなの？うわ、すげえ派手な家だな。でもちょっと色が可愛いね、テキトみたいで。おー、でかくね？家。あっ！今、ポムにいたよね。うん？あ、ここは子供部屋だな。子供部屋に、子供部屋に花瓶置くな。危ないから。この外に行ったのかな？ちょっと開けてみるか。あっ！え？ジャックスいる、待って。ポムニーじゃなくてジャックスいるんだけど。え、こんにちは。おい、スルー、ジャックスす、待って。ジャックスをスルーするな。じゃないのよ。もう今の時点で警察を呼ぶべきなのよ。まあ、一回ね、閉めますか。まあまあ、ポムニーじゃないからね。ちょっとこの、俺の家どうなっちゃってんだ。あれ？あ！え？ほーん？この撮影主のほーんは何なんだよ。おい、でも俺んちだぞ。何人の家で踊ってんだ。しかもすげえ愉快なダンス踊って。おい、あいつ誰か逮捕してくれ。あいつを、あいつな、ポムニーな。ええ、どこ。こっち、おねえ、ちょっと待って。まあ、ジャックスはもう怖くなっちゃってるから一回置いとくわ。おい、ポムニー、おめえどんなダンスしてんだよ。本格的になってくな、どんどん。ジャックス怖い。何これ。え、なになになに、どうした。え、なに、何事。いや、終わり。おい、すいません、意味がわからないです。意味がわからないです。え、ジャックスはなんかこうね、こうホラー、なんかおい、俺を見つけやがったなみたいな感じなのかな。わかるよ。でもポムに、お前はなんでダンスをしている。誰か教えてくれ。そしたら次、ポムニーがジャックスの家に来たら、あ、ジャックスの家なんだ、これが。なんか椅子動いてるよ。怖っ。何、どういう状況。あ、でもすげえおしゃれな家住んでる。ちょっと待って。ポムニー、ポムニー、お前絶対そこ玄関じゃないよな。コンコンコンって聞こえて、あ、お客さんかなと思ったら窓にいたら怖くない。玄関にいてくれよ。あ、ポムかわいい、開いたし。意味や、待って、コンコンコンってやってる時点でもうバレてんのよ、お前がいるのは。なんでそんなそーっと来てんの。まあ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 、え、 It's a dream。 あ、喉が渇いたみたいな。おい、まあ人の冷蔵庫開けんなよ。あー、いいよ。お、ジャックス、ジャックス身長高いね。お、ポムになんかしてる。ポムにいいの。え、待って、これでもさ、 VR、 あ、これ VR なんだ。え、何してんの。あ、ジャックス、なんだ、なんか変な音がする。やばい、ジャックスなんかやばいの来てますよ。ほら、ポムに来てますよ。ええ、ここどこ。え、あ、ポムに、これポムにか。なぜ踊る、ポムに踊るな。もう分かったから、もうお前のダンスは、ダンスうまいの分かったから。お、お、ジャックス、お、やだ、気づけ、ポムに来てるぞ。早く捕まえてください。あいつやばいから、すぐダンス踊るから。お、やばいよ、バレてるよ。
お金盗んでんのバレてるよ。これ絶対なんか盗んでるよね。え？これもれ。はは？おい。ちょっと待て待て、適当すぎないか。適当にも程があるぞ。なんか多分今ポムニが勝手にジャックスの家に来て、でこうなんか金目のもの、こう高い時計とかネックレスとか宝石とかないかな、よしよしよしって思ったら、ジャックスがおいおめえ何してんだとったら、タケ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 って逃げましたね。今も逃走中だそうです。じゃあ続いて、じゃあこれいこうか。次はポムニが出口を見つけた。あ、そう、ポムニって現実世界に帰りたいから出口を探してるんだよね。見つけたらしいわ。どこにポムニいんの？ポムニー？あ、ポムニいる。お前踊るなよ。お前次踊ったら許さないからな。あ、いるやん。名前忘れたけど、やっぱあいつが黒幕だったんだ。あ、脱走者発見、脱走者発見。やばい、これバレちゃうよ。お、逃げろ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 。あ、やばい、見つかっ、え。そんな普通に開けなさいよ。やばい、走ってるよ。あ、来てんじゃない、どこだ。やばい、あ、ポムニー頑張れ頑張れポムニー。そんな早歩きぐらいするんだったら走れ走れ。おいよ、出ろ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 、いけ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 。ええ、お前これ虚無空間じゃない。お前これ、お前出れてないよ。あ、ケイン、やばい、ケイン、ケインにバレてますよ。え、何これ、え、終わり、ええちょっと待って、ちょっと待って、意味が分かんない、意味が分かんなすぎて、今ちょっと意味は、ちょっと何これ、え、んこれ最終的に、何なんですかこれ。皆さん、え、今ケインが多分黒幕でこうちゃんと、アメージングデジタルサーカスの、まあ、キャラクターたちが、無事世界、デジタル世界に、まあ、いるか脱走してないかを見てたんだけど、まあ、脱走、ポムニが脱走しました。で捕まえるために探したわけですよ。そしたらなんかポムニ、ちょっと待ってね、ポムニがこの虚無空間に出ちゃったのかな。で後ろからケインが出てきて、なんかホワホワした感じで終わると。なんなの、意味わかんねんですけど。まあまあまあ、まだねこれが伏線かもしれませんから。次はね、アメイジングデジタルサーカスが、あなたの家に来たら、お、ケインとポムニがあなたの家に来たらだって。今度はケインも来るのか、楽しみだな。ケインはまあまあまあ喋れるやつだからね。え、おいおい、カフもいいんじゃん。え、絶対見ない、閉めとけ閉めとけ。もう今ジャックスが今あの昨日ココイチの10から食べて腹痛、壊してるらしいわ。見ないでおこう、見ないでおこう。よし降りよう。ジャックス、臭いからドア閉めとこう、ちゃんと。お、待って、玄関、あ、ポムニー、化け物カフモがポムニーをやっちゃった。大丈夫かなポムニー。おー、ケイン来た。ちょっと俺の家すごいことになってないけど、待って、俺の家めちゃめちゃ燃えてます。ちょっと待って、弁償してね、弁償&消防車呼んで。おい、何が起きてる。誰か俺の家がもうぶっ壊されてます。誰かいる。これカフもいるじゃん。ふーんじゃないよ、いるって。え、あ、ケインが助けてくれてる。すげえ、ケインありがとう。え、あ、ケインもいなくなるんだ。あの燃えたところ、え、なんかジャックスに殴られたんですけど、もしもし警察ですか。すいません、なんかよくわかんないこと起きてます。今んところ、今見てる動画、今んとこほぼ全部わかんねえぞ意味が。まあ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 、まだまだまだ動画ありますから、あと2個くらいかな。よし、見ていきましょう。次はね、ポムニとジャックスが、街を見つけた。お、これ結構面白そうなんじゃない。待って、バナナキャットいるな。これバナナキャット、こいつがいることはちょっと無視していいのかな。いるよね、なんか
あの朝カフェにいる新聞読んでるおじさんみたいな佇まいしてるけど、さあ見ていきますか。ポチほい、お来たよ。おケインが、ケインが歩いてる。お今度はケイン編。おポムニー、あお前パン屋さんだったんだ。おパン、ポムニーちょっとなんかフランスパン買おうかな。うん、何何何何クス頼むわ。今の音楽絶対使えないから。おまたケインが歩いてる。今回はケインがこうなんか街を歩いてるみたいな動画になるのかな。お、なんだ、何何が起きてる、なんだもういいよスマーフキャットは、やめてダンスやめて。ええこれうるせえって、じゃうちのみなんか俺が入ろうとした店うるせえから全員封印してやったわみたいな感じ。それでいいそれでいいです。おジャックス逃げた、ジャックス逃げ足早い。えなぜ、おいお前も飛び込めなよいやーこのチャンネルの出してる動画やばいですねこのチャンネルの動画やばいな全部なんかもう最後の方あのオチとか考えるの適当になってないか。もうラストこれだけよ、このキャッチングザポムニー。あポムニーがもし捕まってしまったら、ちょこれじゃあ見ていきますか。頼むこの動画はいい全部面白いけどね。よしじゃあちょっと最初から見ていきましょう。どうぞ。お巨大な豪邸ですね。さあドア開け、うん、あポムニーもうお前はできんだお前はもうダンス教室できんだ。ちょっと待って、もう一回見ていい？いや踊ってんな。え、なんか怖い、BGM 消えた。おい、お前ポムニー、おい、ここ、もう開けちゃい開けちゃい、ポムニー、ここにいますよ。開かねえんだけど、あいつ、鍵し、もうお前も踊ってんじゃん。ジャックスはちょっとこう、なんか、おとなしい踊りなんだよな。あ、じゃあ、まず、顔洗うか。よーし、手洗って、手洗いうがい。え、なんすかなんすか、いや待って待って、おお俺の家だって、おらよっしゃボクシングやっといてよかったわ。さああとお前や、来たな、やったるわポムニー、覚悟しとけよ、お前俺の家だからな、そころよし捕まえたぞ、へっへっへ、お前もうずっとそこにいて、もう警察来るまでそこで待ってろ。よっしゃ捕ま、終わった終わった、チャンネル登録よろしく。はーい、というわけで、今回はねアメージングデジタルサーカスの、まあ、キャラクターたちが出てくる動画を見ていきました。皆さんいかがでしたでしょうか。この動画たちちょっとカオスすぎるなと思ったらグッドボタンで教えてくださいいやもうやばいよこれマジで。まあこれちょっと新作出たらまた見たいね。まあ3、4個ぐらいもしアメージングデジタルサーカスの動画出たらまた続き見ていこうと思いますし、他にもねいつもはいろんなゲーム実況たくさんやってるんで、ぜひチャンネル登録、そしてこの動画にグッドボタン、評価よろしくお願いいたします。ではまた別の動画でお会いしましょう。バイバイ。